ちご主人様今誰だった？上がらせちゃった。え、みことさま今一番多かったの。そうじゃな、わらわじゃな。そうだよね、そうだよね、わらわじゃね。か、じゃあ、じゃあこれ結構ラジ言っていい暇よいよ。この試合中ずっとひまわりの真似。ひまわりの真似。うん、ひまわり。おはごだおはごだおはごだ。あ、結構いける。おはごだおはごだいいね。おはごだしか言わなくなっちゃった。みこと投げやりじゃない、大丈夫。おはごだ、みちる、ほんまごだか。ひまわりが二人、ほんまごだか、ほんまごだ。え、これ夏ごだよ。下がった。え、なんでひまがやってんねん。もうこれひまの真似することしかできないんやけど。せやで、せやで、せやで、ひまの真似をすることしかも与えられない、このルールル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 ルは。うざうざい。あ、飛ばされた。いいな、ひまが二人だ。あ、もういいね、ルンルンだわ、ひま。スーパー。むむむ。むむ。むむね。それは、あ、むむね。なんでみことが真似するのにお前がエンジンかかってんだよ。むむむじゃねえんだよ。なんで今の真似してる。なんで本人がちょっとキャラ濃くなってる。ややこしいからやめてください。いつも通りで、本間さん、本物の本間さん、いつも通りでお願いします。よし、オッケー。はいはい。ムムムチューニングした今もしかしてですけど。チューニングとかあるの。うー、チューニングでムムムってちょっと言う。そう、ちょっと低い声になっちゃうからさ。わかね。そうだね。高い声を出すときより今低い声を出すときのがむずい。あ、何も考えてなかった。確かにね。あ、赤い。それは、え、それもひまの真似ってこと？食い込んでくるよ。プロなの？気をつけて。ノースプレイを誘ってくるよ。気をつけて。何？プロなの？笑うことしかしなくなっちゃったんだ。言うことまま。ひひは言うとんの。これおわからん。わからん。わからん。ほんまにわからん。おお。ほまほまのウニーニー分からん。あれ、ほまほまのウニーニー初めて聞いたけど。この場で生まれたやつだね。割と別にね、みんなに聞かれるけど意味はそんなにない。むむないよ。よし、あ、早く終わらんかな。あー、大富豪、大富豪。むむ、これは取るしかないのか、それとも取ろう。一気で最下位になってしまった。わー、何が出るかな、何が出るかな、何が出るかな、赤色からの黄色。うざっ。うざっくて笑う。何の意味があったの。言ってやってください、エタコン。お姉さん、こっちも何の意味があったの。近づけるチャンス。エンジンかかってんな。からの、わからんの。うわー、それはうまーに。もうなんで。うまーにも初めて聞いた。褒め言葉なんか今の。うまーのに。プレゼントしよう、ウニーニさんに。わ、なんで。そんな、あるほうまいおお前よ、お前よ。いや、いいね、いや、みこっちゃん、いや、いいね。いや、なんか二次三次で一番、なんか姫のモノマネいっぱいする人いるんだけど、もう一番ね、うん、それはね、モノマネだね。うまい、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 うまい。おー、うまい気がしない？本人からの。しない？
するよね。まあ、どういうこと？いいよ。だからみこちゃん暇よ。著作権していいよ。じゃあ著作権購入もろた。うん、オッケーです。著作権え、もろたでプレゼント。著作権著作権